月さんです。めっちゃかわいいね。ピーターラビットの絵本の料理本に出てくるやつ。これは？どっちでもいい。涼しいね。涼しいよね。やっぱりさ、日陰ってさ涼しいと思わない？声かけたな、さっき。何聞いたんやね。楽しいね。楽しくない。川だからかね、風がちょっと涼しい。いいよ、食べて。死ねって。あらららららら。おそわり、おそわり、おそわり、おそわり。あー、おいしい、おいしい。おいしいね。おいしい。おいしいね。吠えたらあげないよ。これレーズン？これレーズン。どう？おいしい。朝おいしい。あ、そうなんだ。これが？マリネ。これ何？この大きさの違いは何だ？デザートじゃん。あ、そういうことか。普通はね。パンとどうやって食べるの？パンつけて食べるわけじゃん。別にパンと別でもいいんじゃない？パンはパンで美味しいし、シチューとかじゃないから。ひよこ豆が入ってる。チーズも入ってる。おいしい。なんかすごい具沢山。普通にこのオリーブオイル。こっちも食べてみた。オリーブオイル何種類あるの？くるみとレーズンとプレーンと、なんか黒いのあるね。ごつる。これすごいごつるですね。あ、これもおいしい。くるみパンおいしい。食べる気満々。無限食べたいになっちゃうね。おかわり分が集まる。塩パンっぽい。なんだろう。衝撃の構図で。さっきくるみだけのパンあったよね。あとはレーズンだけのパンもあったよね。なんかくるみとレーズンの田舎パンみたいな感じ。合体し、田舎パンみたいな。完成形が、ほら、ハイジみたいな。そう。どっかで川遊びできるような気はしないでもないけど。いいよ、タオルそれ使えばいいから。どこに何があるか分かんない。車止められるかどうか。ほら、そんなお猿泣きやめなさい。
チもたっぷり。これたっぷりすぎじゃない？何入った？ミルクティー。美味しそう。美味しそう。これヨーグルト。パンじゃない？あ、ヨーグルトだったら食べられるよ。でもジャム入ってる。だからジャム混ぜないで。混ぜちゃって、ジャム混ぜちゃおう。ずっちな。そうな。そんな、そんなにおねだりして。こいち。アイス美味しいと思うよ。だってほらなんかおしゃれなつぶつぶも入ってる。美味しい。何ティーだ？ミルクティー。ごちそうさまでした。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかった？ちょっとしか食べない。ちょっとしかもらってません。合計したらこんぐらい食って、うん、全部合わせたら全部合わせたらこんぐらい食べて食べて。ラフーガスさんペットテラスオッケー。屋根もついてるので雨の日でもまあ大丈夫。